誰もが知る2人の芸人の誰も知らなかった頃の話。勘違いから芸人を目指す若林正恭。私は若林さん面白いと思ってるからね。お前絶対に俺に入れんね。モテたい気持ちから芸人を目指す山里亮太。ちょっとだけモテたいだけ。夢を追いかける笑いと涙の物語。だが情熱はある。